はい、こちらですね、ちょうどエアコンジャケットですね、着てみました。で、ファンね、バッテリーのホルダーをこうつけるところがですね、服にはないので、ベルトにかけてもらえるのかになります。前なのか、横なのか、後ろなのか、後ろの方が作業するに邪魔にならないと思いますので、後ろの方にかけてください。かけられるようになってますので、ぜひともよろしくお願いします。